はい、道です。はい、道です。今回、ラーメン、杉本監修。ラーメン、杉本監修。ダブルチャーシュー、塩ラーメン。これ、ラーってすごいな。これ、ラーって書いてるな。うん。こちらの方、これ、レンチンやんな。食べようかと思っております。こちらの方は、レンチ加熱目安が1500ワットで1分50秒。500ワットで5分30秒となっております。468キロカロリーとなっておりますね。と、見てみようかな。どんなんか見てみようかな。よいしょ。んで、細かいの載ってんな。カロリーは468の、炭水、なにこれ、脂質か。脂質が、12.2g、炭水化物が 62.7g、食塩相当量が 7.28g となっております。はい。ではでは、これ開けんでええんかな？どうやって作れるんでしょう、これ。あ、電子レンジ、もうこのままいけねえな。このままいけるってことやな。ではでは、今から、チン、したいと思います。楽しみです。はい。5分半。5分半、レンチンしました。では、開きます。ドン。うわ、すっごい。これ、ニンニクかな？これ、何やろ、これ。何やろ、ドキドキしてきた。行くで、これ。ちょっと、初めて、この、杉本さんって有名なんかな？徹底的な。杉本、ラーメン杉本さんの、監修やね。これ。うわ。うわ、匂いがな。ええ匂いしてんね。ほんでな、塩ラーメン俺基本食べへんね、あんまり。だからな、俺がどう感じるかやな。俺味噌好きやからな。味噌好きやから、初めてな、どんな塩ってあんま食わへんけど、楽しみやな。うん。ではでは。ではでは。どういうしよう。いただきます。お疲れ様です。このビールすごいねんで、3.5 やで。お疲れ様です。楽しみやな。うん。あ、うめえ。ビールうめえな。これ、あっさり感のビールいいわ。3.5 な。ではでは、いきますよ。ドキドキするわ。これな。これな。あかんわ。スープ飲まなかんねや。まずスープ飲む。まずスープいただきます。うん。あ、スープ美味しい。あ、濃いわ。これ塩なんかな？塩なんかな？これ塩って言うねんな。あんま食べんか分かへんねんな。ちょっとあっさりはしてるな。なら、麺をいただきます。うん。あ、あったかくてうまい。あったかくてうまい。これな、ちゃんとな、容器に入れてもいいかもかな。ほんまラーメン屋さんで食ってるみたいな感じ。あ、うめ。うめ。最高やな。で、メンマ。メンマ、いただきます。うん。最高。最高やな。では、このダブルチャーシューっていうのは、チャーシュー、二個乗ってるからダブルやねんな。チャーシューもいただきます。うん。あ、チャーシューうまい。チャーシューうまい。肉肉しい。肉肉しいな。うん。で、ちょっと食べていこうかな。うん。うん。これ何やわかめかこれは。これ何やのネギかこれは。うん。ちょっと髪の毛入っちゃったわ。髪の毛入っちゃった。この髪の毛嫌。嫌だ。取りたくな。うん。うん。ああ、うま。あ、だからな。この塩ラーメンって、あんま食ったことないけど、塩ってこんな味すんねんな。ちょっとママと髪の毛入ってたわ。うん。塩ラーメンってこんな味すんねんな。びっくりした。
食べてみて、思ったより濃いわ、なんか。俺もっとあっさりなんかな、思った。うん。だから、ビールが進む。ビールは進むわ、めっちゃ。うん。で、今回な、いつもやったら、ね、野菜な、別途入れたりすんのよ。買うの忘れとった。うん。うん。あ、うめ。うめ。うめ。うん。うん。あ、ちょっとやっぱ濃いな。濃いな。俺な、もう薄いと思ってたから、思ったより濃い。濃い。だから、薄味より俺濃い派やねんけど、その俺が濃いっていうぐらいかな。で、あっさりした濃さなんかな。どうなんや、その意味合ってんの、あっさりした濃さって。ど、意味がわからんやな。うん。これなんやろ、ほうれん草ちゃうやんな。これ何っていうの、ほうれん草じゃないやんな。ネギでもないし、何かわからん、俺。うん。で、これがな、チャーシューじゃなくて、これなんやった、メンマが、メンマも美味しい。コリコリしてるの。うん。で、これニンニクなん、これ。これがようわからん。なんやこれ。ニンニクや、多分これ。多分ニンニクやばい。あ、ニンニクたっぷりやからここ感じんのかな。けど、風味もあんねんな。だから汁はな、また飲みたい。スープみたいな汁。スープ汁。ああ、美味しい。この濃さにだんだん慣れてきたわ。先入観で、薄いんやろなーってイメージやったんよ。全然やな。塩ええわ。ああ、美味しい。美味しい。どのタイミングでチャーシュー食べようかな思ってるもん、これ。これ美味しいから、なんか後に取っときたいと思う。ほんまに。ちょっとな、ちょっとずつ食べようかな。行くで。行くで。お腹鳴ったわ。うん。美味しい。美味しい。ちょっと汗も出てきた。うん。うん。スープまで飲んじゃうわ、これ。なんかな。なあ、ちょっと飲んでな。すぐな、飲みも飲みたくなる。うん。まあこれも食べてみての、まあ感想中があれやねんけど、塩ラーメンってこんなんやねんな。自分の、俺ほとんど味噌しか食わへんから、味噌しか食わへんかわからんかったんやけど、塩っていうのもええもんやな。あ、でも俺、うまかっちゃんの塩は食ったことあんねんけどな。それとはまたちゃうな、これ。これは、ちょっと一回杉本さん店舗ちょっと、行きたくなりました。うまいで、これ、マジで。うん。